水野、今日仕事終わり時間ある？たまには食事でもどうだ？珍しい同僚からの誘い。何か相談事かな？なんて、のんきに捉えてた俺は、この後地獄を見る。俺は水野大輔、26歳。自分で言うのもなんだが、大手上場企業に勤めて3年が経つ。それほど勉強が苦ではなかった俺は、難関大と呼ばれる私立大学にもストレートで合格し、今の会社にもすんなり就職することができた。プライベートの方も順調で、社会人になってすぐに誘われていった合コンで出会ったアリサと結婚して2年が経つ。彼女はとても綺麗で、その会でもとても目立っていた。今まで恋愛経験のあまりなかった俺には、高嶺の花だと離れたとこで彼女を見ていたが、彼女からアプローチしてくれ、1年付き合った後に結婚した。彼女は俺より2つ年上だったことと、俺も彼女を誰にも取られたくないという気持ちが強く、すぐにプロポーズをしたのだった。今年で結婚2年目になる。仕事の方が忙しく、なかなか妻との時間は取れずにいるが、入社3年目にして、俺は結構高収入を得ていたと思う。妻は専業主婦だったが、習い事をしたり、主婦友達とランチに行くと言って出かけたりと、何一つ不自由のない生活をさせていると、俺は思っていた。仕事もプライベートも順調だと思っていた。そんな中の珍しい同僚からの誘い。彼もまた家庭を持っている。入社したての頃はよく2人で飲みに行ったものだった。家庭を持ってからはたまに休日にお互いの家を夫婦で行き来することはあったが、仕事後の飲みはなくなっていた。久しぶりだな、佐藤と飲みに来るのも。仕事の相談かなんかか？と俺がのんきに言うと、いや仕事のことではないんだけど、と神妙な顔で話す同僚。この間取引先に行った帰りに、アリサさんを見かけたんだよ。おう、そうか。それがどうかしたか？それがさ、男と歩いていたんだけど、水野、なんか聞いているか？男？ああ、伝えようか迷ったんだが、俺の目には親戚とか友達とかの関係には見えなくて、と言いづらそうに話す。同僚の話によると、妻は俺らよりも一回りくらい年上の男性と腕を組んで楽しそうに街を歩いていたらしい。お父さんほどの年上でもなく、妻には姉しかいないので、兄弟なはずもない。俺はまさかと思ったが、確かに最近の妻の態度は冷たいのも事実だった。それに夜の行為の誘いもここ最近断られることばかり。妻を疑いたくはなかったが、俺はここ最近の妻の態度を思うと不安になった。同僚の見間違いとか人違いの可能性はあるだろう。しかし彼の見たという言葉に嘘はないだろうと思った。なんだかんだ仕事の時間も含めると、俺は同僚といる時間は長く、彼の人となりはよく知っている。彼は誠実な男だ。その時の食事の食べたものや味は一切覚えていない。帰宅して俺は普通に今まで通り妻と接することができるのか。妻にどう尋ねるべきなのかで頭の中はいっぱいだった。帰宅すると妻はちょうどお風呂に入っているところだった。ひとまずスーツを脱いで部屋着に着替えていると
携帯の着信音が聞こえた。それは俺のものではなく、妻の携帯からだった。いつもは特に気になりもしないが、同僚からあんな話を聞かされた後だ。俺は見たことがない妻の携帯の中身を覗いてしまった。妻の携帯の中は目を疑いたくなるようなやりとりがたくさんあった。おはようからおやすみの挨拶から始まり、また早く抱きたいなというやりとりや男とのツーショット写真まであったりした。血が頭に上った俺は風呂上がりの妻に、これはどういうことだ？それに、この間お前と知らん男が筆組んで歩いているのを見たって話も俺は聞いてるんだよ。どうなってんだ？と怒鳴ると、人の携帯を勝手に見るなんて信じられないと逆ギレし、男のことは何も話さないまま離婚したいと言ってくる始末だ。俺が話し合おうと言っても応じず、離婚するの一点張りで荷物をまとめて出て行ってしまった。あんな妻の携帯を見てしまった俺は、引き止める気力はなかった。情けないが、俺はただただ一人部屋で泣いていた。物に当たり、壁を蹴り散らかし、暴れたりもした。次の日、俺は一睡もできないまま朝を迎えるが、仕事を休むわけにもいかず、そのまま仕事へ行った。同僚の佐藤は、俺の顔色の悪さを心配してくれた。その日は、一日まともに仕事ができず、定時で帰宅する。自宅へ帰ると、いつもと家の様子が違った。妻は出て行ったままなのだが、いろいろなものがなくなっていることに気づいた。俺がいない間に、妻が荷物を取りに戻ったのだろう。妻のタンスはほとんどもぬけの殻になっていた。たった一日でこれだけの荷物を運び出すのは一人の力では無理だし、誰かの協力があったのかもしれない。俺は机の上に捺印された離婚届が置いてあるのに気づいた。昨日の出来事と寝不足で、俺は精神的にも肉体的にもいっぱいいっぱいだった。まさか身内である妻に裏切られるなんて思っていなかった。不倫された憎しみよりも俺は心の平安を求めて捺印した離婚届を提出することにした。元妻には LINE で離婚届提出しといたからとだけ伝えたが、妻からの返信は一切なく、俺もそれ以上彼女に連絡をすることもなかった。俺は最初、自分では全く気づいていなかったが、それからすぐにうつ状態になってしまった。まず遅刻や仕事の小さいミスが増えた。夜は寝つきが悪い上に朝は起きれない。起きたとしても体が動いてくれず遅刻することが増えた。そして仕事の生産性が悪く書類のミスも増え、上司から注意されることが多くなった。上司から注意されるときもカッとなって反論してしまったりする。以前は昼食を一緒にとっていた同僚も最初はそんな俺を心配して声をかけてくれたりしたが、最近は話しかけてこなくなった。そんな状態が2ヶ月ほど続く。さすがにこの頃には、俺も自分自身と周りの態度の変化に気づいていた。俺は上司に呼び出された。上司は少しの間、仕事を休んで体を休めるよう言ってきた。もちろん手続き上、会社にも離婚のことは知らせていたから、みんな心配しているという。俺の家庭の状況も心労もわかるが、今の俺をこのまま働かせるわけにはいかないということだった。俺はすぐに休職手続きを取らされ、会社を後にする。
今日から俺は1ヶ月間休みだ。とはいえ、やりたいことも何かをしようという気力もない。俺は何気なく会社からの帰り道にある大きな公園に立ち寄った。俺はベンチに腰掛けてみる。毎日通勤で通ることはあったが、こうして公園でゆっくりすることは初めてだ。緑あふれる大きな公園で、遊具では小さい子供たちが遊んでいた。ランニングやウォーキングをしている人もいる。また、広い草むらの奥の木陰では、路上生活者がブルーシートでテントを張っているゾーンもあった。天気も良く、他のベンチでは、テントから出てきた路上生活者が日向ぼっこをしている姿もある。あの人たちは、ただ日々を生きるためだけにここでこうして生活しているんだよな、と俺は考える。路上生活者たちの格好は薄汚く、髪もボサボサ、髭も生えっぱなしだったりする。それでも自分以外の人間の誰からも振り回されることも、裏切られることもない。今の俺は元妻にも裏切られ、捨てられ、会社からも誰からも必要とされていない。俺も会社や社会とのすべてのつながりを断って、ここで自由に暮らした方が楽なんじゃないか、と考えたりした。その日から俺は何をするわけでもなく、毎日その公園へ足を運んだ。家の中にこもっているよりも、こうして少しでも外に出た方が気が晴れる気がしたのだ。毎日同じ時間帯に公園へ行き、同じベンチに座り、ただ公園の景色を眺めていた。遊んでいる子供たちや路上生活者たちの生活をただ眺めていた。この公園では路上生活者たちを支援する団体も出入りしていて、数日おきに炊き出しを行ったりしているようだ。毎週決まった曜日に数人のスタッフが公園へ来ている。何度か顔を合わせるたびに、その団体の人と挨拶するようになったりもした。団体の人たちはみんな誰にでも気持ちの良い挨拶をしてくれる。するとある日、一人の男性が話しかけてくる。彼は俺と同じくらいの年のようで、俺は何度かこの公園で彼を見かけたことがあった。最近、毎日ここに座ってますね。ああ、今、暇でしてね。ここは都会の中にあるのに、緑が多くて、静かでいい公園ですね。何度かあなたをここでお見かけしましたよ。あなたもよくここに来るんですね。自分はここに住んでるので、ありがたいことに本当に住みやすい場所です。と苦笑いしながら言う。確かに言われてみれば、彼はいつも同じような格好だった気もする。年齢的なものだろうか。ここにいる他の路上生活者に比べれば、小ざっぱりしていて、言われなければ路上生活者には見えなかった。彼とはこの公園のことなど、最初は他愛もない話をしていた。よく考えてみれば、彼は俺にとって、俺が休職して初めて会話をする話し相手だった。俺はつらつらとこれまでにあった自分のことを彼に話していた。彼は静かに俺の話を聞いていた。彼とは初めましてだったが、友達でもなく、知り合いでもないこの関係が逆にとても居心地がよく話しやすかった。俺の話が一段落した頃に、話を聞いていた彼も静かに自分のことを話し出した。実は自分もこんな生活をしているのは一人の女性がきっかけなんですよね。その女性に裏切られて自分はさらに借金まで背負っていたので、すべてを失い、ここで生活することになっちゃいました。
それでも、彼女は本当に美しかった。自分はそんな彼女に一目惚れしてしまったんです。多分、最初から騙されていたんですよね、自分。あんな綺麗な人と付き合えて、嬉しくて、有頂天になってて、全然気づかなくって。婚約したのに、このざまです。こんなに綺麗な女性なのに、中身は本当に悪魔のような人でしたよ。ほら、綺麗な人でしょ。と、懐から一枚のしわくちゃになった写真を出してきて、俺に見せる。写真は路上生活者の男と女性がツーショットで写っている写真だった。写真を見て、俺は急に立ち上がってしまうくらいに驚く。写真に男と一緒に写っている女性は、俺の元妻だったのだ。どうかしました？いやー、この女、さっき話した元女房なんですが、というと、穏やかそうな彼もさすがに驚いた顔をして立ち上がった。そこから俺たちは、より詳しく二人でこれまでの話をした。彼が元妻と関係を持っていたのは、ぴったり俺と元妻の婚姻関係があった時期と一致していたのだった。彼は元妻と共通の友人の紹介を通じて知り合ったそうだ。その後二人は一年ほど結婚前提の付き合いをした後に婚約破棄されたという。付き合っている間、彼は元妻に嫌われることを恐れ、元妻の言い分をすべて飲んでいた。実家に住んでいて、親が厳しいからという彼女の言い分を信じて、デートの日の送迎は最寄り駅までだったし、お泊まりもなかった。また彼女が欲しいというものは高額なものでもすべて買い与えたそう。元妻の欲しいというものはエスカレートしていき、彼の貯金は底をつき、借金をした。最後には当時勤めていた会社の売り上げに手をつけ、それが会社にバレた彼は会社をクビになる。その状況を知ってか知らずか、ある日から元妻とは一切連絡が取れなくなったらしい。両親も他界していた彼はどうしようもなくなり、破産して今の生活を送っていたという。彼の話を聞きながら、俺は疑問を抱く。俺が妻の携帯を覗き見したときに見た男の写真と彼は別人だ。俺が元妻の携帯で見た写真の男はわからないが、元妻はもしかしてこの路上生活者の男に対して結婚詐欺をしていたのではと俺は考える。俺はショックだった。元妻に裏切られ、離婚したいと言われた時も、それはショックだったが、まさか自分が一度は愛した女が他人を傷つける犯罪者の可能性があるなんて思ってもみなかったからだ。しかし、放っておくわけにはいかない。この日から元妻への復讐劇が始まる。俺の目的は二つ。元妻から取り損ねた慰謝料を取ることと、元妻の悪事を暴くことだ。俺は離婚前に調べた慰謝料請求について思い出していた。当時はどうでもいいと手放したが、慰謝料請求は離婚後3年間は有効と書かれていた。俺は更新所に依頼して、元妻の現在の素行調査を依頼したり、路上生活者の男と警察へも足を運んで事情を話した。そこから全てが解決するまで半年がかかった。その間に俺は仕事にも復帰して、なんとか社会生活を送る活力も戻っていた。今思えば、仕事の合間や休日には調査の取り調べや裁判の準備に忙しく、
塞ぎ込んでいる暇もなかったんだと思う。俺が元気になるにつれて、会社の上司や同僚も前と同じように接してくれるようになっていた。調査の結果、元妻は、なんと俺と離婚した後、すぐに再婚していた。再婚相手は、俺が携帯を覗いた時に見た男だった。元妻は、俺と婚姻関係があった頃から、その男と不倫関係にあった。そしてその男に言われるがまま、金のために自分の美貌を使って男と共謀して結婚詐欺を働いていた。結婚詐欺の被害者は、俺が出会った路上生活者の他に2人もいたようだ。俺と離婚した後もその詐欺を続けていたのだろう。俺たちの告発により、元妻とその再婚相手は詐欺罪で逮捕された。俺は元妻と再婚相手の双方から高額の慰謝料を取ることができた。裁判の結果、結婚詐欺の被害者の路上生活者の男も慰謝料を取ることができたようだ。彼は現在、支援する団体のサポートにより社会復帰をしたとのことだった。団体のサポートのもと、職案で仕事も見つけ、今は寮暮らしを始めたという。今でも彼とはたまに食事に行ったりと交流は続いている。よそ様からしたら、穴兄弟と下品なレッテルを貼られるかもしれないが、俺たちの関係は気楽で良好だった。俺は仕事に復帰してからも、路上生活者が社会復帰して公園からいなくなってからも、時間さえあればあの公園に足を運ぶようになっていた。公園はとても気持ちの良い場所だったが、俺が公園に足しげく通った理由は、それだけではなかった。会えばよく話すようになっていた路上生活者支援の団体のスタッフの女性と会うためだった。俺と彼女は交流を続け、交際後に結婚した。この公園に初めて来てから5年が経った。俺は今でもあの公園に仕事が休みのたびに行っている。今は一人で行くわけではない。俺と妻と子供と3人で休日に遊びに行く。あのベンチで子供と妻が遊具で遊んでいるのをぼんやり眺めているのが至福の時だ。お父さん、来て。娘と妻が手招きしながら私を大声で呼んでいる。